皆さんこんにちは。プチオタ独身男の松根です。今回は静岡県熱海市にやってきました。新婚旅行といえば熱海。そんな時代もあったらしいですよね。今回は熱海の観光スポットを紹介したいと思います。熱海といえば温泉が有名だと思うんですけれども、それ以外にもね、フォトジェニックの場所であったり、あとはデートスポット、あとは大人のムフフな雰囲気が楽しめる人気観光スポットがたくさんあるので、早速散策しに行きたいと思います。ちなみに今回いつもインカメラ用のカメラとしているカメラを持ってきたんですけれども、まさかの SD カードを入れ忘れたっていうね。だからインカメラで撮影するときは iPhone のインカメラになってしまうと思います。なので極力今回の動画では私が映らないように頑張って紹介していきたいというふうに思いますので、よろしくお願いします。というわけで今回も楽しんで観光していきたいと思います。いやー、マジで荒かしたよね。今回は公共機関のみを使って観光スポットを巡ったんだよね。パイセンが一緒に来てくれないから。まあ熱海みたいな人気観光スポットは駐車場料金も高いから、公共機関を使った方が意外と効率的に回れるからね。今回は熱海の観光スポットを周回してくれる悠々バスを使いました。自分の行きたい観光スポットに合わせてバスの時間表を調べるようにしてください。ちなみにモア美術館行きのバスはめちゃくちゃ混んでましたね。まず最初にやってきた場所は赤尾フォレストです。赤尾フォレストは東京ドーム13個分の敷地に13種類ものテーマガーデンがあるので、花好きにはたまらないと思います。というわけでこれから早速中の方に入っていこうと思うんですけれども、先にこたっておきます。残念ながらね、今の時期は全くもってお花の見頃の時期ではないので、動画的には映えないかもしれないんですけれども、ここだけはご了承いただけたらというふうに思います。その分しっかりと園内を紹介していきたいと思いますので、早速行ってみましょう。というわけで赤尾フォレストの敷地内に入ってきたんですけど、チケットを購入してからまさかのバスで移動をするっていうね。いや本当に敷地の大きさを実感しましたね。でこの赤尾フォレスト、もともとの名前は赤尾ハーブローズガーデンっていう名前なんですけれども、いつだかに赤尾フォレストって名前に改名した時に、結構ね園内をリニューアルしたそうなんですよね。その時にどうやらすごいフォトジェニックな場所がたくさん増えたらしいので、すごい楽しみにしているんですけれども、私も昔の赤尾ハーブローズガーデンに来た時はあんまりそういうフォトジェニックな場所がなかったので、いやもう本当に観光スポットとしては今ではもうすごい人気な場所になってますもんね。まあ、そんな話をしていたら、まずバスの降り場から最初に見えてくるのがこちらの日本庭園天正ですね。いや素晴らしい。バラとハーブがすごい有名な庭園らしいんですけれども、しっかりと日本庭園までこういう風に置かれているっていうね。この目の前に見える大きな松、ちょっと近くに行ってみましょうか。こちらに見えます松は鳳凰の松という名前でして、世界最大級の盆栽だそうですね。確かにこれ盆栽かよって一目見ただけじゃわからないですよ。いやすごい、これだけでもすごい雰囲気がいいんですけれども、道もちゃんと舗装されてて日本庭園らしくなってて、もういいですよね。こちらにもなんかすごい松がありますね。この横長に成長している松、おそらくなんですけれども流星の松っていう名前がついている盆栽の一種なんじゃないかなっていうふうに思います。そしてその日本庭園を抜けると、いきなりモダンチックな建物が見えています。こちらの建物は、まあ、カフェになっているわけなんで、いろいろな飲み物とか食べ物が味わうことができます。そしてこの日本庭園で忘れちゃいけない場所はブランコです。赤尾フォレストにあるブランコはフォトジェニックな映えスポットとして、いろんな人が SNS とかで投稿しているのを目にしますからね。おお、到着したんですけど、確かにこりゃ映えそうですね。快晴なら。今日は曇ってて背景の海が見えないんですけど、人もいないのでとりあえずブランコに乗ってみますか。
本当は休日だと行列ができるほど人気なスポットらしいんですけれども、今日は雨が降ってたせいか全然誰も人がいないので、一応ね私もブランコに乗っておきたいと思います。じゃあ結構乗り心地いいですね。本当は体を海側に向けて写真を撮影するとすごい映えるというふうに言われているので、ぜひフォレストガーデンに来た時は映え写真を撮影してみてはいかがでしょうか。じゃあブランコからつながっている道をそのまま歩いていこうと思うんですけれども、いやこちらにもどうやらすごい映えそうなスポットがありますよ。あれ見てください、あれはハンモックですかね。これマジすげえ。ここに寝そべりながら海を一望できるって、いやもう本当にこれはすごいわ。まあ、デートとかで来た場合はカップルでゆったりとお話ししながらできるので、すごいおすすめの場所だと思います。でハンモックの隣の道を進んでいくと、こちら側にはねコレクションガーデンと呼ばれているテーマガーデンですね。このお花たちすごい美しいですね。バラなんですかね。もうね正直ね花もね全然詳しくないんですよ。いやーすごいでも綺麗です。まだ夏だっていうのにもうこんなに色づいた花が見れるなんてまさか思っても見なかったですね。いやーこれは確かにお花が好きな人は本当に見応えありますよね。ちなみにここのコレクションガーデンのお花の見頃は5月だそうですね。まあやっぱりねバラといえばだいたい春か秋が見頃になる季節だと思うので、それに合わせてくればもっと映える風景を見ることができると思います。続いて目の前にあるのがイングリッシュローズガーデンですね。もうなんかいかにもメルヘンチックな雰囲気が漂ってますね。すごい可愛らしいです。中に入るといや本当にすごい。お花もあるし、この右手にはね可愛らしい小屋もあるんですよ。すごい可愛らしくておとぎ話に入ってきたようなファンタジーな雰囲気を堪能することできますね。とりあえずどんな感じか一周してみましょうか。もうでも本当に一面バラだらけですね。バラってこんなにたくさんの色があるんですね。本当に知らなかったです。すげえな。でこの奥に見えるのがオーロラガーデンっていうところらしいですね。オーロラガーデンは基本的に黄色をベースとしたお花が集まっているそうなので、見頃の時期なんかにはすごい明るい雰囲気を楽しむことができるそうですね。すごい、もう今の時期は牡蠣が生い茂ってますね。ちなみに赤尾フォレストまではバスで来たんですけど、ソロプレイヤーはなんと俺一人だけでしたって。でもそんなことでうろたえる独身男ではありません。経験が違いますからね。ベータ版で培った力見せてやりますよ。ちなみにいつも動画を見てもらっている人なら気になった人もいるとは思うんですけれども、配線はどうしたって。配線とは別に喧嘩したわけではないのでご安心ください。単純に旅動画を毎週配信しようと思うと2人の予定がなかなか合わないんですよね。なので今後は私一人の動画が多くなるかもしれないんですけれども、配線とは予定が合う日は極力2人で撮影します。特に聖地巡礼動画は2人じゃないとアニメの再現を真似をできないですからね。なのでこれからもよろしくお願いします。まあ、そんな話をしていたら見えてきたのがこちらのシェードガーデンですね。まあ、シェードって日本語では日陰っていう意味だと思うんですけれども、こちらは日陰をモチーフにしたお庭だそうですね。確かにね今までのガーデンと比べると少し薄暗い感じはします。ただ6月とかになるとアジサイがすごい綺麗に咲くらしいので、やっぱり見頃の時期は6月に来るとすごい綺麗な風景を楽しめるんじゃないかなって思います。このシェードガーデンは園内の中でも離れに少しあるので、ソロプレイヤーでも気兼ねなくこちらで記念撮影することができますね。あんまり映えないけど。そしてシェードガーデンの目の前にあるこのツタかわかんないですけれども、もう草木がすごい生い茂ってる門をくぐり抜けるとバラの
谷、エバーガーデンへとつながっていきます。お、なんか展望デッキみたいなところありますね。もういかにもここから一面のバラを見てくださいって言っているようなので見てみたいと思うんですけれども、展望デッキみたいなところから見下ろす風景はこんな感じですね。やっぱり見頃じゃないんで少し物足りなさはあるけど、ところどころに艶やかな色合いがあるので景色はいいですね。バラの見頃の時期とかに来ると、自撮り棒とかを持ってきてスマホをこんな感じで上から見下ろす感じで記念撮影を撮ると、一面のバラの風景と一緒に記念撮影することができると思うのでいいかなっていうふうに思います。先ほどのバラの谷を下ってきているわけなんですけれども、階段を下った先にどうやらすごい、これまた色鮮やかな草木たちが待ち受けてくれてますね。これは何の草木だ？なんかすごいですね。上から見た時は全部花かなって思ったんですけど、花と黄緑みたいなやつは草ですね。すげえ。そして目の前には黒アゲハチョウ。このコラボレーションがたまらないんですよね。そしてさらに下に歩いてくると見えるのがこちらのウェディングガーデンですね。ガーデンの真ん中に少しおしゃれな車とかを飾っていて、他にもね、結婚式の前撮りで撮影してくださいって言ってるようなもんですよね。お花はいろいろ貴重としたものが並んでて、花嫁の姿を想像することができますよね。これはね、もう完全に30代独身男を泣かせに来てますね。まあ今の私には関係ないので次の場所に向かいたいと思います。次のガーデンに向かう前に、ウェディングガーデンの目の前にはコバルトテラスというところがあります。こちらでは錦ヶ浦を一望することができて、こちらでも撮影スポットとなっているので合わせて記念撮影してみてはいかがでしょうか。コバルトテラスから向かって左手に見えるのがクライミングローズガーデンですね。こちらも先ほどの場所と少し似ているんですけれども、見頃の季節はアーチ状にこれこう一面がバラに染まるそうです。いやーすごい、もう本当に見頃の時期に来たら最高の景色を堪能できるんでしょうね。ちなみになぜかわからないんですけれども、犬を連れたお客様からのフォトスポットとしてすごい人気があるそうなので、愛犬家の方はぜひ自分の愛犬を連れて行ってみてはいかがでしょうか。そして奥まで進むとぽつりとベンチがありますね。もうここでカップルでこそこそ話をしてくださいって言っているのでしょうか。くそ。コバルトテラスの右手にあるのがフレンチローズガーデンです。あれですよね、カップルが付き合って初めてキスを行うことですね。それはフレンチキスだっつって。やばいね、もう30代後半になると親父ギャグもバンバン頭に浮かんできちゃいますからね。ちなみにフレンチローズというのはすごい色鮮やかで、かつ香りがねすごいする品種のバラらしいんですよね。比較的新しい品種らしいので、バラ好きの方とかもお花好きの方とかもすごい楽しめるんじゃないかなって思います。確かにいろんな色のバラが咲いてます。匂いは私には分かりません。ただ本当に色鮮やかなので、もう写真撮影するのとかにも向いてるガーデンだなっていうふうに思いました。フレンチローズガーデンを抜けてくると最後に見えてくるハーブガーデンです。こちらのガーデンは、真ん中に白い噴水がすごい特徴的だと思うんですけれども、イタリア式のガーデンだそうですね。ハーブガーデンというだけあって、一面本当にハーブだらけですね。ハーブって花が咲くかどうか私はわからないんですけれども、香りとかを楽しみたいっていう人はすごいいい場所だと思います。で、先ほど見えてた噴水の近くに来てみたんですけど、すごいですね。これはひまわりですかね。ひまわりに囲まれて白い噴水がめちゃくちゃフォトジェニックな場所だと思うので、こちらも記念撮影する場所としてはおすすめな場所だと思います。というわけでテーマガーデンの紹介は一通りできたんですけど、他にもハーブ石鹸の手作り体験をすることができたりするので、お花好きの方はもちろん、カップルでデートに来るのもおすすめかなっていうふうに思いました。
あとは私のようにソロプレイヤーでも十分楽しむことができる場所なので、4000円の価値はあると思います。熱海に来た時はぜひ立ち寄ってみてください。テーマガーデン以外の施設も簡単に説明しておきます。赤尾フォレストには駐車場もありますが、駐車するの2000円かかるそうです。入園する前にはお土産ショップもあって、ハーブ園らしいグッズがたくさん売っていました。お花が好きな人はぜひ寄っておきたい場所だと思います。あと、一応レストランもありますが、はっきり言って観光地価格っすね。赤尾フォレストは全体的に料金が高めだよね。そうなんですよ。決して安くないので、行くなら見頃の時期が断然おすすめです。続いてやってきた場所は熱海ロープウェイです。このロープウェイの山頂には絶景を堪能することができる展望デッキや秘宝館や、あとは熱海城など人気の観光スポットや見どころがたくさんあるので、早速ロープウェイに乗っていきたいと思います。ちなみにここのロープウェイは日本で最も短いロープウェイらしくて、乗車時間はたったの3分で山頂に行くことができるらしいですよ。というわけでロープウェイに乗って上がってきたんですけど、まずは恋愛おみくじが置いてありますね。そして目の前には早くも絶景が広がってますね。左手には恋人の聖地とも称される恋愛モニュメントが置いてあります。ここでカップルで記念撮影をすると愛が深まりそうですよね。その周辺にはしっかりと絵馬も吊るされているんですけど、皆さん愛を誓い合っているんでしょうか。羨ましい限りだぜ。ちなみにロープウェイの展望デッキは2019年にリニューアルされたらしいんですけど、やっぱり全体的に作りが綺麗ですよね。まあここまで来たので、せっかくなので展望デッキの先端まで行ってみましょうか。開放感が半端ねえ。左手にはバブルの遺産ではなくて熱海の市街地を一望することができますね。そして展望デッキの先端に来ると目の前は断崖絶壁で海が近くて気持ちいい。今日はね、残念ながら少し曇っててかろうじて初島が見えるだけなんですけども、天気がいいと大島や伊豆半島を堪能することができるそうなので、天気のいい時の景色はぜひ自分の目で確かめてみてください。ロープウェイを降りて右手には海空カフェっていうのがありますね。このお店には飲み物とか食べ物、アイスクリーム系を食べることができるので、絶景のお供には最高ですよね。さらに奥に進むと海空テラスっていう場所があります。この場所は昔はなかったのでリニューアルした時に作られたんですよね。フォトスポットとも書いてあったので記念撮影するにはもってこいの場所だとは思うんですけど、なぜかこの壁を背景に写真撮影してくださいとのこと。そこは海を背景に撮影すべきでしょうってツッコミを入れたくなるソロプレイヤー。下には熱海を代表するホテルの一つであるニュー赤尾も見ることができて、熱海を感じることができて最高ですね。熱海ロープウェイの山頂に来ると今見えます熱海秘宝館があるんですよね。そうです、こちらが大人のための観光スポットです。なので18歳以下の方は入場することができません。館内は撮影禁止なので紹介だけにさせていただくんですけれども、昔私がこの秘宝館に来た時はもう、ね、本格的なエロというよりはどちらかというとクスッと笑えるユーモアあふれる色っぽいアトラクションが盛りだくさんだったので、そういうのが好きだっていうカップルはぜひ寄ってみてはいかがでしょうか。あとはお土産コーナーにとかだとかも普通に売ってたし、おったの食べ物とかも売っていたので、すごい楽しめると思います。とりあえず秘宝館の入り口だけ撮影しておきました。なんかこの怪しい雰囲気はラムタラを思い出しますよね。多分マッツンだけだと思うよ。次にやってきた場所は熱海城です。熱海城は熱海のシンボル的な観光スポットの一つですよね。なんですけれども、今回は紹介だけにさせていただきたいと思います。ちなみに知ってる人も多いとは思うんですけれども、熱海城は昔からあるお城ではなくて1956年に観光用として建てられたお城なんですよね。まあいわゆる熱海が新婚旅行バブルだった時に建てられた建物ってことですよね。とはいえ館内には日本刀とか
江戸時代の浮世絵とかがいろいろ飾られているので、歴史もしっかりと楽しむことができると思います。あと、天守閣からは熱海市街地や大島や伊豆半島などの大パノラマ景色を堪能することができるので、一泊二日とかで熱海旅行に来て時間があるよって人はぜひ寄ってみてはいかがでしょうか。私はこれから熱海駅の方に向かっていきたいと思います。熱海城の周辺にもいろいろと見どころがあったので紹介しておきます。結構人がたくさんいるね。今回巡った観光スポットの中では一番混んでました。この像になんか見覚えあるな。よくわかりましたね。ここで撮影した写真をマッチングアプリに載せてるんですよね。さすがパイセンっす。わーい。お庭の方に行くとフォトスポットやカフェがあるのでゆったり過ごすことができると思います。このテラスも海が近くて爽快だね。しっかりとフォトスポットって大々的に書かれてましたからね。熱海ロープウェイから下ってきて歩いてきたわけなんですけれども、次に紹介する場所はこちらにある親水公園ですね。この親水公園は地中海北部のリゾート地をモチーフにして整備された公園だそうです。どうですか？ヤシの木が並んでてすごい雰囲気がいいですよね。しかも、まあ、広々としてるので落ち着けるかなって思います。ちなみに今いるエリアは渚エリアって言って、南イタリアのナポリ海岸をイメージして作られたそうなんですけれども、どうでしょう。私イタリアに行ったことがないので、イタリアに行かれた皆さんはナポリ海岸を想像することができるでしょうか。他にもエリアがあるので他の場所も行ってみたいと思います。渚エリアの横にあるのは今度はレインボーデッキですね。こちらのレインボーデッキは北イタリアをイメージして作られたそうで、石を基調にしてね、整備されているような公園らしいんですよ。ちなみにこの親水公園はデートスポットにおすすめだというふうにネットでも紹介されていました。どうでしょう。海が近くて海風もすごい心地よくて、潮の香りもするので最高っすね。レインボーデッキの横にあって熱海駅から最も近いところにあるのがこちらのスカイデッキです。このスカイデッキは南欧コートダジュールをイメージして作られたそうなんですけど、コートダジュールってことはカラオケってことですかね。まあ、そんな冗談はさておき、やっぱりねレンガ作りがすごい綺麗で、はっきり言ってさっきの2つのエリアよりはだいぶ映えますね。ヨーロッパの作りをしたような手すりがすごい美しいですよね。あとはベンチも設置されていますし、このねベンチとベンチの間もしっかりと距離が取られているんですよ。もういかにも山下公園みたいな感じで、恋人たちがのんびりとお話しできるようなスポットに向いてそうですよね。ちなみにさっきから親水公園いろいろと歩いているんですけれども、真夏の真っ昼間ということもあってカップルの姿はほとんど見受けられません。なのでソロプレイヤーの私でも安心して親水公園を歩くことができます。しかし本当に海も近くて景色もいいので、お散歩するのにも向いているのかなっていうふうに思います。そして親水公園の一番端に見えるのがこの目の前にあるムーンテラスです。このムーンテラスも地中海北部のリゾート地をイメージして作られたそうなんですけれども、もうねさっきから私がデートスポットにおすすめってずっと言ってたと思うんですけれども、それはもう伏線です。このムーンテラスはなんと恋人たちが愛を誓うことができるモニュメントがあって、恋人の聖地として正式に認定されている場所だそうですね。そのモニュメントはこの目の前にあるやつなんでしょうね。まあ、ちょっと近くの方に行ってみたいと思います。あのね目の前にやってきたんですけれども、目の前に来るとこの水しぶきが跳ね返りすぎてめちゃくちゃかかります。なのでこの目の前で記念撮影するのはなかなかに難しいですね。だから私は恋人の聖地とは認めません。ぜひ皆さんも自分の目で確かめてみてはいかがでしょうか。なんか最後のは憎しみがこもってなかった？そんなことないっすよ。俺はいつだって平常心で紹介してますよ。まあ彼女と一緒に来るなら満点ですね。隣にはビーチ、夜はライトアップされるとか、最高のデートスポット以外の何物でもないっすよ。へえ、そうなんだ。そうなんですよ。ムーンテラスの隣にはサンビーチという砂浜があって、こちらもヤシの木が立ち並んでてリゾート地の気分を味わえてよかったです。まあ沼津にある、ラララサンビーチの方が綺麗でしたけどね。
熱海駅からも近いので駅前のホテルに泊まるならゆったりと過ごせるおすすめの場所です。先ほどのムーンテラスサンビーチのすぐ隣にあるのがこちらのお宮の松です。このお宮の松も熱海を代表する観光スポットの一つで写真スポットの一つだというふうにも言われています。もともとは羽衣の松というふうに言われてたんですけれども、この木のそばに明治時代に大ヒットした熱海を舞台にした小説金色社の登場人物の像が立っていることから、それと一緒にお宮の松なんていうふうに言われて、今でも熱海のシンボルとして多くの人から愛されているそうですね。ちなみに先ほど紹介したお宮の松はなんと2代目です。まさかよって感じなんですけれども、初代の切り株はその隣にね置かれていますね。すごい幹が太くて立派だったんだなっていうのは想像できますよね。で、お宮の松の隣には先ほど言っていた金色社に登場する寛一とお宮の像が建てられていますね。もうね、さっきからずっと見てたんですけど、この目の前で写真撮影している人がマジで多かったので、本当にぜひ熱海に来た時は記念撮影してほしいですね。で、その隣にはしっかりとこの金色社の作者さんの尾崎紅葉さんの説明文も書いてあります。ちなみにこの像は小説の中で登場する寛一とお宮が熱海の海岸での別れるシーンを表現しているそうですね。もうね、女性を蹴るなんて言語両断ですよ。俺だったら優しい言葉をかけながら抱きしめてあげるのに。というわけで、本当はもっと紹介したい場所がたくさんあるんですけれども、時間の関係上とりあえず一通り観光スポットは紹介したと思いますので、今度は熱海駅の方に向かっていきたいと思います。最後に熱海駅前にある商店街を紹介しておきます。うわ、本当に人が多いね。人気の温泉観光地は午後から一気に観光客が増えるからね。熱海駅前には平和通り商店街と仲見世通りがあります。まずは左手にある仲見世通りを散策しましたが、昔ながらのお店と今時のお店が混在していて楽しめると思います。奥まで行くと熱海の超人気スイーツの熱海プリンのお店もありました。意外と並んでないじゃんと思うじゃないっすか。実は歩道を渡った先にも列ができていたので買うのを諦めました。さすがせっかちだね。今度は右手にある平和通り商店街を紹介します。こちらは昔ながらの温泉まんじゅうや海鮮のお店、遊船などがあって温泉街の雰囲気を堪能することができます。熱海といえばこっちの道のイメージが強いよね。平和通り商店街はマジで人が多かったので、昼飯を食べる時とかは時間に余裕を持って行動した方が良いと思います。で、俺にお土産は？あ、買うの忘れてました。お土産ショップもたくさんあるので買い忘れには注意しましょう。というわけで熱海の観光スポット紹介は以上となります。やっぱり人気観光スポットなだけあって、見応えのある観光スポットがすごく多くてめちゃくちゃ楽しかったです。ただね、熱海はやっぱり勾配がめちゃくちゃ激しいので、今回は公共機関を使って移動したので正直マジで疲れました。熱海を歩いて移動するって人はマジで少し歩くなりなんなりして体力をつけてから挑んだ方がいいと思います。あと実はこの他にも熱海の隣に日の宮駅っていうのがあって、そこに神社があるんですけれども、その動画の方はまた別の動画で紹介させていただきたいと思いますので、その動画もぜひ一緒に合わせてご覧いただけると嬉しいです。もう本当に熱海はゆったりと観光することができるので、日帰りだけじゃなくて一泊二日とかの旅行で来てみてもいいと思いますので、ぜひ興味のある方は熱海に行ってみてはいかがでしょうか。というわけで、もしこの動画が少しでも面白いと思っていただけたら、チャンネル登録とグッドボタンの方ぜひよろしくお願いします。今回も動画をご視聴いただきありがとうございました。